今日4月28日は、象の日です。1729年のこの日、ベトナムからの献上品として、秦の商人が象を連れてきて、京都で中見門天皇の御前で披露されました。象は最初、長崎港に到着し、江戸まで徒歩で連れて行かれました。江戸では5月27日に、8代将軍、徳川吉宗がご覧になったそうです。1730年6月、幕府から、御用済み、お申し渡されるが引き取り手がなく、庭園があった浜御殿、浜離宮で買われました。その間、相当な飼育費がかかったそうです。